こんにちは。東京九段工作ラボにようこそ。今日は待ちに待ったバンブーラボの新しい 3D プリンター H2D を紹介します。このプリンター、先月末についに日本発売となり購入したので、ゴールデンウィークを利用して開封しました。今日はその Day1 開封とファーストプリントの感想や気づきをシェアしたいと思います。A1 ミニも先月買ったんですけれども、この開封とセッティングはあっという間に終わりました。その開封とセットアップもまた紹介していく予定です。A1 ミニはこれから 3D プリンターを始めたいなと思っている方の最初の選択肢としておすすめの機種です。この H2D は 3D プリンター中級者向けかなと思いました。また一度にたくさん印刷したいとか大きいものを印刷したいという人にはおすすめの機種です。ちなみに値段もこの A1 ミニと比べて約10倍ぐらい違いますし、重量も7倍ぐらいかな違います。これが 5.5 キロでこっちが 38.5 キロもあります。重いです。今日は開封からセットアップ、そして最初のプリントまでの流れをお見せするので、ぜひ最後までお楽しみください。では開封していきましょう。プリンターの段ボール箱を設置する机の前に持ってきましょう。そして段ボールは上に持ち上げてこう引っ張ってですね、開けていく方式になります。ちょっと手が滑るんでね。はい、開きました。そうすると一番上にバンブーラボ H2D AMS コンボのクイックスタートガイドがありますので、これを見ながら開けていきます。そして梱包材を取っていきます。ここの段ボールこうやって引っ張って取ります。梱包材を取り、そうすると一番上にツールボックスがあります。これは横に置いておきます。後で使いますね。はい、出てきました。これどうするんでしょうね。これどうするんでしょうねって一番悩むんですよね。で、どうやら引っ張り上げるようです。引っ張り上げるんですけれども、下のシールをちゃんと剥がしておくのと、あとナイロン袋の中にプリンターが入っているので、まずこのナイロン袋からプリンターを取り出すっていうことが必要になります。これ説明書に書いてますね。テープを剥がして、そしてビニール袋をトレーまで脱いでください。不思議な日本語。はい。で、ビニール袋を外して、そして持ち上げていきます。おすすめは本当2人で作業することです。1人でやってられる方もいらっしゃるんですけれども、多分女性は結構きついです。私筋トレやってますけど結構しんどいです。中に入っている AMS2 Pro を取り出していきます。で、ツールボックスですね。ツールボックスの中に工具が一通り入ってますので、これの六角レンチとかを使っていきます。そしてヒートベッドロックの解除とか、ツールヘッドがロック解除とか、プリンターの中のロックされている部分をすべて解除していきます。各種ロックの解除が終わったら AMS と本体をつなげていきます。AMS は右ノズルの方につなげていきます。そして6ピンケーブルを本体とつなげます。左ノズルのコネクタに入れるためのフィラメントをセットするスプールホルダーを取り付けます。
で2色印刷をする場合はこのようにフィラメントをセットして、でこの PTFE チューブを使ってフィラメントをロードしていきます。最後に電源を入れていきます。今回は安全キーっていうのがあるので、これをセットしないと電源が入らないので気をつけましょう。まず本体の設定を始める前に、バンブーラボのアカウントを持ってない人はバンブーラボのアカウントを作っておきましょう。で、スマホにバンブーハンディというアプリをダウンロードしておくと、この後に出てくる QR コードを読み取ってこの H2D とリンクさせるっていうのがスムーズに行うことができます。電源を入れたら本体のパネルで操作をしていきます。まずは言語を選びます。言語を選んだ後は地域を選びます。で、地域を選ぶと Wi-Fi を設定してもらうと QR コードが表示されます。QR コードが表示されたらスマホのバンブーハンディアプリを立ち上げて、この QR コードを読み取り、自分のバンブーアカウントとこの H2D を紐付けます。自動でキャリブレーションなどが始まります。ここから30分から40分はかかります。なのでこれはそのままにして待ちましょう。では記念すべきファーストプリントを始めていきましょう。皆さん大好き 3D ベンチです。このモデルは本体のストレージに入っていますので、パネルから操作して印刷を始めていきます。3D ベンチの印刷問題なく完了しました。次に私がノマドスカルプトで作ったクマさんを印刷していきます。このモデルメーカーワールドにアップロードしていますので、ぜひ使ってみてください。バンブーハンディがあればスマホだけで印刷まで完了してしまうのですごい便利です。一回試してみてください。くまさんも問題なく印刷ができました。綺麗ですね。次にピラミッドの印刷をしていきます。うまくいくかな？はい、問題なく完了しました。こちらも綺麗に印刷できています。ファーストレイヤーテストっていうことで、このほぼ全面にわたって印刷して綺麗にファーストレイヤーができるかっていうテストになります。3D プリンターのこのファーストレイヤーってすごく大事で、ここが綺麗にできないと積み上げ式なので、一番最下層が綺麗にできてないと上に行っても汚くなりますよね。なのでそれが綺麗にできるかっていうののテスト印刷になります。こんな剥がし方をしているんですが、注意点としてはちゃんとプリントが完了して温度が下がってからビルドプレートを取って、でそこから剥がすようにしてください。で、必ず温度が下がってからの方が綺麗に剥がれます。で、そこそこ綺麗にファーストレイヤーできたかなと思ったんですけれども、ちょっとなんか汚れみたいなのがあっておかしいなとか思ったので、ビルドプレートをひっくり返してもう一個印刷してみました。
で見比べてみるとやっぱりその裏返した方が綺麗なんですよね。なんでもう一回掃除とかもしたんですけれども、結果あんまり今のところ変わらなかったので、綺麗に印刷できる方のビルドプレートの面を使うようにしています。Day1 では開封とセットアップ、そしてファーストプリントまでをご紹介しました。この日はもう開封とセットアップだけでクタクタになってしまったので、その前に床の掃除とかプリンターを置くための机の組み立てとかをやったっていうのもあるんでここまでなんですが、次回の Day2 でこの H2D でついてるデュアルヘッドとか、H2D ならではかなって思うことをご紹介していきますので、ぜひ楽しみにしてください。次の Day2 も見たいなと思った方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしていいねもしていただけるととても嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。